400メートルの第4組のスタートです。大山6年男子400メートルの第4組のスタートです。第1レーン高松、第2レーン中野、第3レーン大吉、第4レーン馬場、第5レーン北杉山は第6レーン小室、第7レーン三能、第8レーン北松園、失礼しました、東松園、以上8チームで行われています。第1レーンは高松、そして第4レーンは馬場。